皆さんこんにちは、フィットネスメイトヒーローです。今回もご視聴ありがとうございます。そしてご筋トレありがとうございます。今日のトレーニングは美しすぎる腹筋を作るために作られたトレーニングメニューで、人生で一番の体を作る筋トレをお楽しみください。腹直筋、腹斜筋、下腹、腰回り、これらの筋肉を鍛えることによってめちゃくちゃ美しい腹筋を作ることができますが、かなりきつい内容となっているので、筋トレ初級者から中級者の方は休憩時間を5秒長くしてお試しください。じゃあ今日もやるかやりまくるかで、この7分間にあなたの全力、今日一番、いや人生一番の全力をぶち込んでお腹変えまくっていきましょう。じゃあまず1食目がサイクルクランチからです。しっかりと斜めに丸まる、そして足も一緒に伸ばしてみてください。しっかりと上半身を斜めに丸めることによって、腹斜筋、横腹の筋肉を収縮、短くさせることで一気に体の負荷、肩掛けで噛みまくりですが、このままいきたいと思います。収縮かけることによって負荷高めることができるので、しっかりと斜めに丸まっていきましょう。できるだけ上半身を丸めるという意識で、ナイスということで10秒間休憩していきます。今回は20秒間トレーニング、10秒間休憩となっておりますが、続いてはレッグフラッターズです。しっかりと上半身を丸めて、丸めた状態で足を交互に上げていきましょう。この時に足がお腹から生えてると思ってみてください。そのイメージを強烈にすることによってお腹への負荷一気に高めていくことができます。結構お腹への負荷高まってきませんでした？その状態をキープしていきましょう。あえてきつくすることに、このトレーニングというのは自分のこのイメージとか意思とかできつくすることができます。しっかりとお腹への意識を向けながら、マインドマッスルコネクション、意識をお腹に向けながらやっていきましょう。じゃあ続いてはロシアンツイストです。上半身をしっかりと丸めて、斜めにツイスト、しっかりと上半身丸めたままですよ。お腹に負荷を高めながら、めちゃめちゃええ感じ。その状態のままお腹で、残り5秒間、まだまだいけるはず、自分なら絶対にできる、そう信じてやるかやりまくるか。では続いてがインアウトです。これもしっかりとお腹を丸める、お腹で体を支えることが大切になってきます。そして自分に言い聞かせてください。自分やったら絶対にできる、自分やったら何でもできる、その力マジでえげつないぐらい強いです。その力使ってお腹に負荷かけまくって、過去最高の人生で一番のお腹作っていきましょう。じゃあ残り6秒間、そのままあえてきつくなるように猫背になって、お腹で体を支えながらの残り1秒間ナイスということで、続いてはプランクニーアップです。肩下げて肩甲骨開いて、お腹で全身を支えながら足をグッグッと上げていきます。この時に上半身が絶対に動こうとしてしまうんですけど、あえて動かないように筋肉で固定させてください。その足を上げる、筋肉で固定する、この2つが合わさることによって筋肉、お腹への負荷バチバチに高めていくことができるので、めちゃめちゃきつくして、あえてきつくついて、残り5秒間理想のあのお腹手に入れていきましょう。今年こそは人生一番のお腹作りまくっちゃいましょう。じゃあ続いてはクランチです。しっかりと丸まる、お腹の筋肉を使って、みぞおちからおへそを縮めるようなイメージ、しっかりとお腹の筋肉を縮めることが大事なので、丸まる、そして少し腰も丸めるようにしてみてください。一気に筋肉への負荷高まってきましたよね。じゃあそのまま行きましょう。残り5秒間、人生生きてたら辛いこともたくさんあるでしょ。頑張ってるのに思ったような結果が出なくて悔しい時もたくさんあると思います。そんな時は筋トレに頼っちゃいましょうよ。筋トレ頑張って汗水流して、きつさを乗り越えたら頭の中すっきりしてて、また明日頑張ろうってなれるじゃないですか。じゃあしっかりとお腹で筋肉を支えながら、お腹で足を支えながら、上半身丸まりながらレッグレイズ、残り9秒間やっていきましょう。まだまだここから、諦めたらそこで試合終了ですから、残り1秒間、 OK です。続いてはジャバーです。しっかりと上半身を丸めたまま、お腹で全身を支えて、バランスを筋肉で取ってください。そして斜めにツイスト、しっかりとお腹で体を支えながら、斜めにジャブ、お腹で支えて、頑張りまくるか、残り10秒間、まだまだここから、残り6秒間、しっかりとお腹で全身を支えながら、斜めに、残り1秒、 OK ナイスということで30秒間休憩していきます。毎日の努力は目に見えなくて、自分には無理かもしれへんって思ってしまう時もあるかもしれないですけど、その小さな努力は確実に理想のあの景色に向かって一歩ずつ近づいてます。今のこの頑張ってる時間を絶対に忘れないでください。継続は
力になりすぎるなり、理想のあの景色を見るまでやり抜いたりましょう。じゃあこうなったら理想までやり抜くか、やり抜きまくるか、お好きな方を選びください。ということで通り1クランチです。しっかりと上半身を丸めながら、お腹で足を支えて、しっかりと足をお腹で持ち上げた後にグッとクランチのように丸まっていきます。しっかりと丸まる丸まる、そしてお腹で足を支える、足を下ろす時もしっかりと力を抜かずに、あえて腹筋に力入れながらやっていきましょう。そしたらお腹バチバチに変わってきてくれますので、続いての種目はクロスニーアップです。肩下げて肩甲骨開いて足を斜めに持ち上げていきます。これプランクニーアップと一緒で、上半身がグッグッて上に上がろうとしてくるので、それをあえて筋肉で止めてみてください。筋肉で止める、足を上げる、この2つが重なった時にバチバチにお腹ギューンって硬くなる感覚あると思います。その状態マジで腹筋バリバリ鍛えてますので、そのままいきましょう。残り5秒間しっかりとお腹でやるか、お腹でやりまくるか。それでは10秒間休憩して、続いてはサイクルクランチです。しっかりとこれは斜めに丸まる、斜めに丸まる、お腹をぎゅーっと斜めに丸めること、縮めることが大切なので丸まっていきましょう。じゃあ20秒間しっかりとやるかやりまくるかで、お腹、まだまだここからですよ。諦めたらそこで試合終了ですから、残り7秒間しっかりとお腹を使って、あなたなら絶対にまだまだいけるはず、自分信じていきましょう。じゃあ10秒間休憩して、クランチ20秒間して最後にしたいと思います。しっかりと丸まる、お腹の筋肉を使って、丸まる、お腹、残り12秒間しっかりとマインドはマッスルにコネクションしたまま、残り7秒間じゃあ残り5秒、4、3、2、1、 OK ナイス、お疲れ様。まだ諦めたらそこで試合終了でしたね。ラスト、これマジのラストで1個だけいきましょう。サイクルクランチです。斜めに丸まる、まだまだここからマジで頑張るか頑張りまくるか、理想に向かってやり抜くかやり抜きまくるか、あなたなら絶対できる、自分なら絶対にできると自分で言い聞かせて言っていきましょう。残り7秒間ここから残り5秒、あなたはそんなもんじゃないでしょう、まだまだいけるはず、希望に向かってナイス、お疲れ様でした。マジでお疲れ様でした。自分自身に大きな拍手、そしてナイスと目まくってあげてください。お腹周りを変えるためには筋トレをして、お腹を変えることも大切なんですけど、お腹の脂肪を落とすことも大切です。そのためには全身運動や食事管理がとても大切になってきます。食事についても今後動画をたくさん投稿していきますので、もしチャンネル登録がまだの方はよかったらチャンネル登録お願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。